台風5号は日本の南を時速55キロの自動車並みの速い速度で北西へ進んでいます。この後今夜にかけて九州南部や奄美地方にかなり接近するでしょう。台風の接近に伴い西日本の太平洋側から奄美地方にかけて激しい雨が降り、台風が抜ける明日にかけても大雨が続く恐れがあります。明日昼までに予想される雨の量は九州南部で250ミリ、四国で200ミリ、奄美で150ミリとなっており、土砂災害などに警戒するとともに強風や高波にも注意が必要です。